ゆうた、ヒューガー、巨乳な人は意外とエロくないヤマト、こんなのです。サプリガレゲイ。この冒頭の挨拶なんですけれども、ランページのリク君考案の挨拶。リクがどうしても動画で言ってほしい。巨乳の人は意外とエロくない。じゃあランページのリク君は巨乳の人をいっぱい抱いてきた。いやいや、それは分かんないよ。偏見って実体験に基づいて。やめて、怒られるから。今日は何、今日は人気。まあ人気なのは誰だっていう話。これいいでもやんなくて、まあ、僕たちも YouTuber になって2年半ぐらい経ったわけですけれども、うん、まあ、言うても地元の友達なわけです。で、やっぱこう5人でやってますから、誰が人気なのよ。今誰が一番人気なの。前回やったのが30万人の時だから100万人増えたからね。いや、期間で言うと2ヶ月しか経ってない。その時にゆうたに言われたのが、これお前のインスタ10万人記念だろみたいな。で、今60万人ぐらいでしょ。ということで、本日の企画第4回コムドット人気投票。この規模の YouTuber になって人気投票は街中でいじめられるから嫌だ。いや、あ、面白さ4位だ。前回面白さ5位を背負ってからのこの3ヶ月間でしたけれども、やっぱ辛かったよ最初は。ヤマトの洋服紹介みたいな企画撮ったじゃん。頑張んないといけない雰囲気出てたし、あれはちょっときつかった。そういう役じゃないし俺。だからこの人気投票全然その後の振る舞い変わってくるから。いや、これミソがね、判決が下った以上何も言えないことなんで。まあさ、完全視聴者投票ですから、うん、前やったのが30万人の時だったんで、まあ初めて見る方もいるんで説明しますと、まあいろんな部門に分かれてまして、それをポイントに分けまして、それのトータルのポイントで誰が1位、2位、3位、4位なんだっていうのを決めていくと。前回の人気投票の結果なんですけど、1位ヒューガ、2位が僕、3位がゆうたくん、4位がゆうまくん、5位がアムギリくんという。いや、あっちゃん大丈夫、完全に大暴落してるから。あっちゃん最近の話だよ。いやー、さすがにパンチ入っちゃってるからね。まずい状態で挑んじゃったな。俺今美女満点だからさ、正直言います、自信ないです。うわ、ひどい。マジで考えて。どう、最低。ゴミ。いや、マジでそう。ほぼ喋るみたいな髪型やろ。いや、それは違うけど、ほぼスコップみたいなガタイやな。お前ダンプカーみたいな体型や。いや、俺なんでこんないじめられてるの。これいじめな。あの、僕とかヒューガ君は周りに言われるぐらいがちょうどいいんですよ。まあ本日もね、いろんな部門に分けて人気グループコムドットの人気1位は誰なんだっていうのを決めていきたいと思います。それではやっていきましょう。まずはね、部門から紹介していきたいと思います。これ本部門っていうのと番外編っていうのに分かれてまして、本部門は全部で8部門になります。で、番外編が4部門。じゃあ本部門から発表していきます。まあ第1部門、推し部門ね。あ、これがほとんどの票数の結果なんじゃないか。推し部門、企業案件じゃないか。頑張んなくていい。まあ推しっていうのは、まあ一番好きな人ですね。もうトータルで見て、この人が一番このグループで好きっていうのが推し部門。続きまして、面白い部門ですね。まあ面白い部門っていうのは動画の中で誰が一番面白いんだっていう。続きまして、今回新しいです。これ、おしゃれ部門。くそー、終わったんだ。おしゃれ部門っていうのは、洋服だったりとかね、普段の服装だったりで、誰が一番おしゃれなんだ。まあ発言のおしゃれだったり、考え方のおしゃれだったりも入ると思う。まあそこら辺のセンスっていう面において、やっぱおしゃれ部門っていうのが入ってきて。けど俺これすごい変えたいの。ここの前編の声を届けてから投票されてる。ああ、それはそんの。一回なんかサムちゃんでもいいから、それ撮ってアピールした後にやってみたい。おしゃれ部門今回新しいですから。続けましても新しいです。シェアハウスしたい部門ですね。一緒にルームシェアをしてみたい。これはまた彼氏彼女とかそういう観点ではなくて、友達だけど友達以上にやっぱこう生活をするわけですから、そこら辺の観点に含めてどうなんだっていう。続きまして、総理大臣部門ですね。出た。この中で日本の内閣総理大臣になって国を引っ張っていってほしいのは誰か。続きまして、抱かれたい部門。ワンナイトっていう観点でもいいですし、まあついセックスをしたいってことですね、うん、この人を一番オスとして見てるよっていう部門ですね。だからこれはもう男部門みたいな。俺だろうね。続きまして、優しい部門ですね。まあ優しさっていうのは人それぞれですけれども、うん、皆さんの観点で動画で見える優しさもそうですし、見えない優しさはこの人は本当に優しいんじゃないだろうかみたいな推測も含めて投票していただく。続きまして、これも新しいです。担任部門。ああ、学生が多いですから、自分の学校の担任の先生になってほしいのは誰なのか。優しさだったり厳しさだったり、まあそれぞれ人によって求めるものは違いますからね、うん、これもね、全員で部門ちょっと話し合って決めたんですけど、これはちょっと分からないよね。続きまして、番外編ですね。番外編はちょっとマイナスな要素も含むんでポイントには入らないと。番外編の1番目、犯罪おかしそう部門。あら、見た目が結構怖いですから、僕たちの動画見てくださってる人からしたら、ね、別にそんな怖いやつじゃないっていうのは分かると思うんですけど、パンチくんがいます。
ったりとか、結構ありますから、そこら辺を鑑みて、誰が一番こう犯罪を犯しそうなのかっていうのは、ゆうまくんだって、あの、チンチンを出してる前科があります。ある。続きましてですね、ケチそう部門ですね。あー。続きまして、性格悪そう部門ですね。僕なんか普段性格悪いなんていう風に言われてますけど、実は性格悪いのはこいつなんじゃないかなっていうのを皆さんに予想していただく。みんなに見抜いてもらうみたいな。続きまして、浮気相手にしたい部門ですね。例えばこの人の中に彼氏にしたい人がいて、その人じゃない人。すげえエロい雰囲気醸し出してるやつってことだろ。なるほど。ということで、以上今回の人気投票の部門発表になりました。うん、で、これちょっと僕、個人的なあれでやってみたい部門があるんですけど、番外の番外で大丈夫。イケメン部門っていうのをやってみたい。こっから上で、顔で誰が一番こうイケメンなのか。イケメン部門っていうのをやってみたいんですけど。ということで、まあ以上部門になっております。じゃあまあ早速インスタグラムの方でちょっと撮っていきましょうか。はい。コムドットっていうアカウント、皆さんちょっとフォローしてくださってるかわかんないんですけど、まあ普段はね、僕たちの投稿だったりとか、まあ動画が出たら動画の宣伝とかしているんでね、まだフォローしてない方はぜひフォローしていただきたいというところで。お願いします。でもこれはね、今撮る写真だからね。はい。浦田の目が怪しいな。面白さ取りに来てる目してるわ、浦田が。ストリートかー、ストリートかー、ということでね、まあ、毎度毎度にはなるんですけど、やっぱ予想っていうものをしていきたいな。まあ、それぞれの部門の自分の順位をちょっと予想していきましょう。うん、じゃあまず推し部門から。じゃあ僕から。はい。僕、まあ、1位ですね。ああ、まあ、インスタのフォロワーがまあ1位だから。濃厚は濃厚よ。当然の1位に。ゆうとってさ、インスタのフォロワーに1万人の差があって、ぶち抜いての輝かしいキャリアがあるから。なんかいろいろトピックあったしね、お前。あやちゃんとかセイラとか、うん。バカみたいにバズってるから、まあ1位でしょと。結構やっぱこの期間で、俺、強かったんちゃう。逆にこれで1位じゃなかったら恐ろしいよ。いや、1位じゃないわけはないよ。一生取れない。出た。謙遜はなしだからね。あ、オッケー。1位。おー、ダクサ何にかかったこれね、理由があるの。フォロワーの差のね、1万人をぶり返して抜いたって言ったじゃない。2万人ぐらいまで差がついたね。もう6000人ぐらいだからね。俺 TikTok 上げてないし。俺は毎日投稿してる。そうだよね。本当にすごいと思う。ここは新時代。で、新時代を作りたい。あ、俺アミギリさん。4位おぉ、いけー、待望の4位やん。これもう、うねぼれてたらしょうがないんだけど。確かに。最近、メンションしてもらえる数が多くなり、アミギリ推しっていうのなんか見てきてるんですね。あ、だからちょっと、そこを願う。誰に勝ったんでしょうか。ここを言ってしまうと喧嘩になっちゃうから。喧嘩になるかな。いや、じゃあ俺は仲いいから、そこあえて言う必要はない。暗黙の了解でいいよ、それは。リアルがたっぱりけ。いや、そんな強ねえだろ、お前。えぐい。だとしたら何と何だ。カラサリスと迷うの。わかんないよ。具合が。ビッパの具合なみたいな。次、ビッパの番ですね。堂々とのビッパの予想、これ。1位おぉ、知り上がりだから1位を目指さなきゃ2位にもなれねえ。やっぱ男が1番で何番正解じゃん。中国やからね。日本は取って当たり前よ。てっぺん取っとるわ。今のところはあっちゃんだけやからね、志が。走ろうよ、それが順位に出てるから。それを踏まえてパンチ君どうする。3位。もうね、あったまり方が出てるし。パンチ君不動の3位という。俺3位得意だから。まあ、前回なんか2位だったけど。もうね、分母が違いすぎる。さすがに。さすがにね、それで投票で勝てる気はしない。だから1位だ。バカ言うんだよ。違う、あの日は1位派手が飛んでくるかもしれない。あ、なるほど。これ当てたやつはやっぱすごい。あ、じゃあさ、これをポイント制にしようよ。で、誰が一番予想力があるのか。あ、別枠で。うん。続きまして、面白い部門の予想といきましょう。あ、顔で売れたみたいに言われてるんですけど、めちゃくちゃナンセンスね、これ。俺、腕あるよ。こん中でも誰一番腕あんのって話になる。じゃあ、俺の予想、これ。1位ない。ないはなしじゃん。うん、俺は1位で。みんなどう思う、ヤマト1位。1位は絶対ないな。面白くないんだよね、それが。1位全部言うみたいな。全然つまんないし。好きじゃねえんだよな。大丈夫。俺の嫌いなノリだから、これ。じゃあ、ボコボコやん。これで輝くものもあるからね、やっぱり。ボコやんが、受けに変わっていますから。まあでも1位。やっぱ俺ね、いじられてるから。いい感じで面白いと思う。企画をさ、考えるっていうのをさ、知ってくれてる人がいたら、考える企画が面白いみたいに捉えて、入れてくれるかもしれない。なるほどね。じゃあ、さみな。ゆうちゃん。5位。いや、これはね、もういい、広げないで。マジやめて、逆に広げないで。おもろいよ、ゆうたは。いや、これ5位でいこう。いや、おもろいよ。いや、俺は5位でいく。お前、うるせえよ。黙れば面白くねえ。お前5位で、いや、もう、5位に言われたら5位やろ。6位よ、もはや。じゃあ、アムギー大さん。ほら
いく3位じゃん。おーいや、めっちゃいい。前回読んだよね。めっちゃいい。すごい。22歳なんて成長した気がする。最近勢いあるからけど、うざがられてなきゃいいね。俺らぐらいよ、やっぱうざがってる。まあ、そうか。編集すると面白くっつるから。だからこれ俺らがひどいみたいな全く違うから、ね、すげえうぜえの面白く届けてるだけだから。そうそう、うまい具合に。じゃあ浦さん、じゃあ中華統一2位。お推しで1位で出てきてさ、ワンチャン可能性ある。面白さで2位でいくいや1位あると思うな。本当に俺1位だと思う。はい、僕2位。あ、本当にみんな自信ないじゃないの。とうとう抜かれた匂いが最近。誰に？え、浦田。あー、まあ浦田の匂いは結構してるね、うん、いつも俺がなるのは浦田のところ。うん、まあ本当そうだね。前さんはね、コテみたいな感じな気がする。後ろはもう爆当てが多い。まああとやっぱコラボいっぱいあったでしょ。で、コラボで面白かったのここ2人だから。確かに。結構あると思う。続きまして、オシャレ部門ですね。僕から。まあこれは1位。確かに。これはやっぱ服好きだし、服にすごいこだわってるし、服すごい大切にしてる。ゆうたもすごい服好きだけど、俺も同じぐらい服好きな自信がある。ゆうた。1位。うんうん。断固とたる理由があるね。パラグラフっていう、ゆうたといえばをバーンと作ったから、これ自信ある。なるほどね。だからヤマトの今の調査部かった俺の中で。うぇーい。多分ヤマト余裕の2。俺に食われる心配はみじんもない。いや、あるよ。ちょっとあるよ。全然ある。ないよ。いや、俺マジわかる。ゆうたすごいと思う。やっぱりインスタとかはやっぱ俺見てても、ヤマトは、で、ゆうたは鏡全身の、うん、いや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 で、俺なんていや、お前俺もインスタとかやっぱ服すごい載せてるから、これは撮りたいよ。まあ、ここはね、ちょっと結果楽しみですね、うん、じゃあ次行きますか。次いやいやいや、え、止めて。あ、無理無理無理しかも俺が子供みたいや。君は3位予想でしょ。俺3位だもん。4位って多いでしょ。圧倒的に多いでしょ。いや、わかるよ。1、2、3、4、5だよ。これは不動。いや、わかんない。絶対そう。続きまして、シェアハウスしたい部門。あーら、あ、僕、3位。お、うん、すごい、いい。ようやく真面目に動画撮り始めた。いやいやいや、ここ3つは1位撮れてるよ。そうだよ、俺の中で。まあ、やっぱ俺別にそんな部屋汚くないし、やっぱみんなが帰った後掃除とかするから、綺麗好きやしね。まあ、届いてないからね、すぐに。普通に、やっぱイケメンが家にいるだけで楽しそう。飽きるよ、3日坊主だよ。うるさいし、お前。まあ、けど3位ぐらいで行くんじゃない、うん、結構汚いやつ多いから。いいよとかなんだと。3位。おー、自炊ライブっていうのをインスタライブでやってんだよ。これ結構いい点入るんじゃないか。で、部屋綺麗なとこ動画で映ったでしょ。だけど汚い奴らには勝ちたいっていうだけ。同じ感情だ。ここには負けたくない。そう、負けたくないよ。マジ汚い。はいはい、それで負けたらオツですね。うるさい。あー、みんなこれすげえむずいもん。まあ、でもあっちゃんやっぱ優しいし、人に気遣えるから俺は上位にランクインすると、うん、まずこれで大事なのって多分明るいかどうかだと思う。だからね、ワンチャンいかれるんで、面白さとちょっとね引っかかってる気がする。あー、俺協調性だと思うけどな。めっちゃ嫌じゃねえ、また、うん、俺とユーターはダメ。そうそう、本来こそ。ユーターここは1位取りたい。おー、角ないからな。角ないのはでかい。でかい、マジでかい。あと部屋も撮影の時綺麗にしてるから、いける。悪いことないよ。しかもみんなユーマの家褒める。俺ね、これ1位だと思って。汚さ、臭さ、雰囲気の悪さ全て取っ払って明るさで1位だと。いや、ありえないよ。いや、俺だいぶいいやつだからね。こっち側だったらヒューガビリアンだって。ヒューガは圧倒的に家事しないもん。全て覆していく。え、それ覆せなくない？まあ、けどこれミソなのが、ファンの子にアンケート取ってるってことね。家事は私たちがやりますっていうテンションで来ていただけたならば、やっぱ明るさ無双。これヒューガに1位取られたら結構俺ら的には屈辱やね。あんだけ汚い部屋映して1位取ったらもう本物や。ガチすごい。続きまして、総理大臣部門ですね。まだ来た。これ新しい観点なんですけれど、これ僕1位でいきたいと思います。俺はそうは思わないけど、ファンの子から見たらそう思うかもね。俺も全く一緒。あっちゃんは、うん、ユーマもそうか。そうです。ボーン、総理大臣になってほしい。いや、俺は嫌だ。嫌だね。俺はだからそうだ。確かにこう投票だったら多分ヤマト1位だと思う。意地悪じゃないいや、本音だから。あ、じゃあ打つ政策1個ぐらい言おうよ。何？自分の打つ政策、これ自己肯定感政策。自己肯定感の上げ方っていう本を全家庭に配布する。で、幸せな国を作りたい。じゃあ俺の予想いきます、うん、俺は5位。あー、あー、なるほど。自分の意見バーって言って、それでファンの子たちをおーってさせた経験がない。で、もし仮に俺が1位になったとしたら、1日を30時間にするってカレンダーを変えちゃう。まあ1日短いもんですね。1日短い。時計からもう変えちゃう。30時っていうのがやばいことだろ。いや、ギリ大丈夫。僕は5位です。と言っても引っ張る力がないので5位です。政策求めない。
え、で、得意だよ、なしじゃん。お前、暗いわ、もう。YouTuber なわけない。撮影中だよ。これが面白いに変わってんのが素敵な世界ね。あ、OK! 俺の制作、うん、再びタバコを吸えるようにする。おい、よっしゃー！お前は誰に向けてそれを言ってんの、今。表に関わんないんだよ。喫煙者ワッショイってさせる。結局、喫煙所がなくなってってさ、喫煙者って追いやられてってさ、結局吸っちゃいけない場所で吸っちゃってる人たちもいるわけじゃん。うん、だったら戻そうっていうのはすごいいいと思う。ここまで考えてないやん。こいつタバコ嫌いやん、嫌い嫌い。ただ、ヒューガのリアクションが良さそうだから言ったんだけど。浦田総書記から。1位です。おぉ、お前今日テンション高えな。日本人は数ない人を選ぶ気がする。これ制作すごいですよ。他の者の文化を取り入れます。今だったらワンルームの素敵な部屋を皆さんにプレゼントします。おー結構怖い、ね、素敵に無理だろ。若者の同性とかそういう感じの暮らしを支援する。けどダメだろうな、お年寄りの年配の方とかから無理だろそんなのって思うけど。疲れだわ。大臣グッてされちゃったよ。はい、パンチ君。俺はね、3位。制作は考えるとしたら、換気扇鬼っていうのをつけたい。弱中強しかないから、換気扇鬼っていうのを全家庭につけたい。リビングでバーって言っても、音は、ふわー壁とか常に曲がってるだろうね、うん、座りすぎて。こういう壁がこうなってる、こうなってる。いや、壁行くんだったらお前も行くやろ。続きまして、抱かれたい部門。あで、やっぱ結構セキュラーな話もしてるし、まあ、自分たちの男っていう部分もさらけ出してますから、僕1位でいきたいと思います。文句ない文句ない文句ない。まあ、めっちゃイケメンだし硬いイメージがあるから、そんな僕に抱かれてみたい女性たくさんいるんではないでしょうかっていう。3位。あら、ここはね、ちょっと勝てない。こちらには、清潔感で勝ちたい。結構、俺、ゆうたと女の子と遊ぶこと多いんだけど、4人でさ、22で遊びに行くやん。結構可愛い方、ゆうたに持ってかれるよ。やめろ、バカか、何言ってんの。そんなこともねえし。ヒューガくんに抱かれたさ、こういう女の子がさ、私ってブスな方なのかな。ヒューガくんに抱かれたけど、私はブスだったのかな。ヒューガくん一緒にお風呂入ってきたけど、私、ブスだったのかな。どっちかというと、俺はゆうたの方がタイプだった。可愛さは同じ。ずる、お前。ゴリラくん。僕は5位です。これはね、やっぱ無理だな。誰が1位っぽい？ゆうと。うん。でもなんかこれってさ、1位取ってすごい興奮するんだよ。めっちゃ抱かれたい人が世の中にいるのに、めっちゃオナニーしたい。めっちゃ変態だよね。撮影終わり速攻でオナニーやね、これ。見て。シーゴーケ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 ピューン。ベチャあちゃあちゃあちゃあ。これは使える。使えるわけないわ。お前、ガンシャしとんぞ、友達の顔面に。絶対使える。使われてたら俺すごい嬉しいかも。裏掘り。これ中華統一。しかしながらこれは5位だ。おい。これは難儀。難儀である。もう一応調子乗れない。じゃパンチ君。いや、自信ないな、ユーマ、5は。俺はね、4。当てに行けよ。いや、当てに行ってっかんね。パンチ当てに行っちゃってるから。いや、パンチ当ててねえだろ。パンチ当てたからお前順位当てれんとかねえから。1位、2位、3位、4位、5位。5位かい、より。お前5位で。はぁはぁはぁ。チキさん、米ドットだから5位やん。ほぼほぼ同じよ、ヒューガとあっちゃんなんて今髪型。まあここは5位を背負ってくれ。頼むしどんな握手させられてんだよ。3位誰？3位ユーマ。おぉトパンチきついわ。俺の中ですげえイケてるし。けど、さすがに女性受けは悪いってわかる。このパンチの1個前の髪型だったら、もっと上位。あ、3位とか2位とか言ってたと。夜、インスタでアンケート取ったらパンチどうか。前の髪型か、パンチか。パンチ 2% だったら、勝つ気にはもう。じゃあもうじゃあ、これガチでパンチ 10% 切ったらやめるわ。あー、オッケーオッケー。10% 以上いったらまだやるわ。11だったらやだね。めっちゃ嫌がられてるのに続けるやめれないみたいな。あ、続きまして、優しい部門。あら。僕、3位。あ、真面目。ああ、いいや。俺、優しいって普段思われないかもしれないけど、細かいとこを見てくれてる人は優しいと思ってくれる人もいる。だからその逆に、あっちゃんとかってやっぱ常に優しくて、その人にとって一番優しい人を選ぶわけじゃん。あっちゃんが優しいって分かってる人はもう、あっちゃんヒューガに行くと思う。けど、私はヤマト君がいいと思うよっていうコアな人が、バーって投票してくれば3位。うん。俺5位。いやー。俺って冷たいキャラクターだ。毒舌とか。あっちゃんとかに優しいからね。うん。口悪いもん、俺。
いやー、口いい匂いよ。悪いね。状態の悪さ。はいはい。ゆうたくんがやる仕草への注目、えげつないぞ。何分何秒をゆうたくんの何々っていうのに、1000いいねとか来てる。ガチで？そういうとこを見てるんだな、視聴者の人はっていう。例えば、ヤマトがユーマに何かを買ってあげるとかも、優しいけど、そっちの方が多分、コアなファンは入れたがるんです。うん、だから、俺マジ上位だと。はい、じゃあ、あっちゃん。うわ、2位。いやー、マジか、お前ここで1位って自信持てないんだったらダメだよ。いや、もう一回。カットでー、俺。いやー、1位なんかい？じゃんかい。1位って言えよってやるってやろうと思ったら、1位なんかい？くそー、やっちまったー。カットかね。3、3回!1 か2じゃないかい、3回吉本行けよ。びっくりした、今。掘りやん、YouTuber、こういうの。やってないわ、YouTuber。誰に負けるの？え、ヒューゴ。俺か。大したことはやってない気がする。ずっと優しいっていうのがすごいことなんだよ。俺がリーダーっていうのと同じで、それがもう一個の性格っていうか。ゆうたが可愛いとかそういうのと一緒だからね。不満こそうだよ。不満こそう。なんで不満なの？お前何言ってんだよ。不満こそう。いや、もう不満。おい、出まーす。ゴミすぎるわ。やべえよ、 YouTube だぞ、 YouTube。 村田さん、村田さん、これ5位です。僕ニコニコしてるだけで別に優しくないんで。他人に興味なさそうすぎるからね、ユーマは。冷たいイメージがある、ユータとかよりも。単純に人間に興味がないパンチ君の予想は。基本的に人に優しいから自信ある。3、何いけるの。あっちゃん1位ね、俺の中で。ユータ2、もうほんと俺かなって感じ。上がる要素が前よりも少なくなってる。オフ会とかがあった時はユータってほんとにズバ抜けて優しさ1位とかあったと思うんだけど、やっぱユータの優しさが出る場面が少なくなってきた、俺らの活動範囲的に。全員阿部で優しいけど、優しさが出てるとしたらヒューガだと。はい、ラスト。これ担任部門ですね。これはね、割と欲しい。なんかわけわかんないから。じゃあ僕から。1位かな。俺やっぱ頭いいっていうイメージがあるでしょ。大学とかがあるから。勉強がまず教えられる。悩みが多い学生とかもそうだ。インスタライブとかにも載ってたりするから。そういう面で担任になったらいいなって思ってくれるかも。ゆうた。うん。俺はね、意外と3。3位。おぉ。こういう教えてくれる先生とか、優しい先生いいと思うんですけど、偉そうじゃない、同じ目線になってくれる先生ってこれ疲れる。なるほどね。友達みたいな。そっち体育の先生になる。確かに。今日どうする？路面悪かったら先生休んじゃう。学生時代。路面悪いんでいけないで。今日は自習です。ブレザーのさ、ズボンのとこめっちゃ我慢汁濡れるやん。あっちゃん、何だと思う？お前は自分だよと思う。俺は3。いいことは教えられないけど、いい意味の緩い生活は送るぞ。行事は俺全力で楽しむから。あー、いいやいいや。いわゆる当たり先生。当たり先生だ。あっちゃん当たり先生だ。ユーマはどう思う？来たぜ、俺の時代だ。1位だ。おー、副担顔やからな。誰が覚えづらいやん。俺1。ない。ありえないな、お前。雇われないわ、パンチが。俺、1。ない。何？やめてやめて。そのノリやめて。すごいみたいな感じして。俺、1。おー、すごい。いや、俺で多分1位だと思う。人情味とかでやってるから、多分そういうのに響いてくれて。ありえない？両方カットされてるから意味わかんなくなるからな。じゃあ、本当に本当に。ファンの子とかともインスタライブで話したりした時に、ためになるわ、みたいに言ってくれるから、俺1位だと思う。何の教科担当なの？体育。体育。じゃあ、体育なし。技術。技術なし。道徳。気持ちや。ねえ。はい、ということで、まあ本部門はこんな感じね。じゃあ番外編もやっとくか、面白そうだから。はい、犯罪犯した部門。まあみんなで1位を1人決めていきたい。指さしましょう。うん、せーの。これ俺だね。普段が温厚な性格の分、やっぱそのギャップで、みたいな。我慢しすぎて、爆発しそうとかね、確かに。ヤマトは、普通シンプルに、切れすぎて、普通になんか捕まってそう。なんか、余裕で。俺もね、全然あると思う。携帯壊しちゃう。そうそう、そういうので。ユルタはなんだろ、正直やん。俺はユーマ。普通にやっぱ、おちんちんを出しちゃったっていう前歴が大々的に YouTube で出てるから、性犯罪系でやっぱユーマは結構言われるんじゃない？幼女誘拐とか、そういうので結構来てる気がする。続きまして、ケチ層部門。あ、これは俺らからの指差しはガチきついね。せーの。なんでやねん。いや、まあケチってマイナスだけではないから、倹約家とも言えるし、おごってくれないとかそういうことじゃなくて、金使ってるのあんま見ない。わざわざ払いに出向こうとするタイプではない気がする、うん、言われたり求められたら「いいよいいよ」って言うからケチではないんだけど、ケチ、まあ、けどね、根がね、多分ケチ商人なんだって。298円のゼリーだけ。ああ言う。そう、高えとか言うのよ。
それはいい意味で金銭面が勝手なのかもしれない。それ絶対言うよな。言わなくていいのよ、高いとか。自分で高いもの買った時もさ、買ってしまいました、確かに確かに仕上がったーとかじゃないよ。けど昨日話したよね、ユーマがケチなのかケチじゃないのかすらわからない。あの一緒にご飯食べてたんだけど、まず財布にお金が入ってないって本来ならさ貸すとかじゃん、俺らでちょっと多めに出してユーマもある分だ出してみたいけど、なんかそういう場面多くないみたいな、財布を持ってこないおごられた記憶もないやん多分俺らって。別に金払いが悪い人じゃないから、単純に金に無頓着、おごることに対してもあんま感情ないし、おごられることにも感情がないから別にダメ人間。おごられることに感情ないのダメ人間。もう続きまして、実は性格悪そう部門、やっぱこれは俺に集まりやすいけど、やっぱ実はっていう言葉があるから俺は外されやすい気がする。せーの、これはね、自負する、ね、優しいとかじゃなくて、いいやつそうやん、まあ、実話って言葉が結構多く、うん、けど実話で票が入んないのすごいね。俺言うたの出てない部分が一番多い、やっぱ謎っぽいから実話っていう言葉で当てはめられた言うたの。どういうのを性格悪いって言う、他人の不幸を嬉しむとか。じゃあめっちゃ俺入るやん、ユーマとかバリ当てはまるやんじゃあユーマ一番カットされてるからね、ユーマが言っちゃいけない。ああ、ほんとそうやな生放送だったらユーマ多分もう大炎上、歴史的にアウトなこと言うし、そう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 最後ですね、はい、浮気相手にしたい部門、せーの、あーすいません、程よい距離感を保ってくれさ、うん、これはめっちゃ身内的観点だと思うよ、視聴者からしたら多分違うと思うけど、俺的にはやっぱユータ、視聴者の人からしたらやっぱユータが第一希望の人はいるから浮気相手の候補にならんと思う、うん、ユータ推しが多かった場合、まあ、俺かヒューガになる気がする、いけないことを一緒にしたい感じのオーラに出てくる、分かる分かる。まあじゃあこんな感じか、うん、予想は終わりました。これで軽くだけ見ようか、触りだけ見て明日集計取って結果発表、まあ後編になるんですけど、じゃあちょっと軽く見ていきたいと思います。はーい、じゃあまあ推し部門、まあ名前バーって読んでいくから、うん、いきまーす。ユーマ、ヒューガ、あっちゃん、ヒューガ、ヤマト、ユータ、ヤマト、ユータ、ユータ、あっちゃん、ヤマト、ヤマト、ユータ、ユータ、ユータ、ヤマト、ヤマト、ユーマ。おー、もう波乱の展開やん。うん、あれ一二個だったね。じゃあ続き読もうか。ヒューガ、ユータ、ヒューガ、ユータ、あっちゃん、あっちゃん、ユータ、ユータ、ヤマト、ヤマト、ユータ、ユータ、ヤマト、ヤマト、ヤマト、ユータ、ユータ。あれ、あ、僕たちやばい。じゃあこれガチ読んでる。あれやらせなし。少なくない。まあ、当日までわかんないからね。そう、諦めないぞ。続きまして、面白い部門。あ、これはね、頑張っていきたい。いくよ。ヒューガ、ユーマ、アムギリ、ユーマ、ユーマ、ユーマ、ヒューガ、ユーマ、ヒューガ、ヒューガ、ヤマト、ユーマ、ユータ、あっちゃん、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、アムギリ、ヒューガ、ヒューガ。ちくしょう。うまぜ。ユーマと俺が試せんぐらいな。これユータだけじゃない。いた俺とユータが一票とか。YouTube の面白そうになって言ってるのは、うちらなんかな。あ、うちらそっちだ。うちら大丈夫でーす。くっそー。ユータ続き読みますか。ヒューガ、アムギリ、ヒューガ、ヒューガ、ヒューガ、あっちゃん、ヒューガ、ヒューガ、ヒューガ、あっちゃん、ヒューガ、ヒューガ、ユーマ、ユーマ、ヒューチン、ヒューガ、ヒューガ、ユーマ、ユーマ、アムギリ、ユーマ、ヒューガ、ヤマト、ユータ。ユータ来るまで読んでくる。ガチヤバくなってきたー日本。ガチヤバい、ほらヒューがめっちゃ多い。いや俺やっぱ稀に見るパンチパーマヤンキーオタクデブだからね持ってるもんが多いわ。いこれ結構波乱の展開よ。いいからこれ問題だよ。だって YouTube 始めた2人がクソおもんないってことだな。スカウトセンスがあったと思うね、お二人。じゃあ次、おしゃれ部門。俺これね、マジ俺パンチパーマヤバいと思う。すごすぎる。いけます。ユータ、ヤマト、ユータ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 、ヤマト、ユータ、ヤマト、ユータ、ユータ、ユータ、ヤマト、ユータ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 、ヤマト、ヤマト、ヤマト、ユータ、ユータ、ヤマト、ヤマト、ユータ、ヤマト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 、ユータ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 、はい。すごっ。大丈夫、服全部。全部、俺裸でやる。ガチすごい、ガチすごい。これ、ニートも倍殺くんじゃないだから。この。やっぱりです。あ、やる？俺やりやすくなった。仕事ね、見出したーと思ってやってんだから。あれ俺ちゃんと考えがあってやってっから。で、顔もあんま映さないようにして、こういう服欲しいんですけどって言った時に、コロッとユータってなっちゃうとミーハーみたいになっちゃう可能性があるから、顔もあんま映さないようにして。な、ヤマト。ちょっと可愛い。で、ヤマトじゃあ自撮りに描くの見せて。目、眉毛ガチか。かっこいい。じゃあヤマトの名前するよ。お前カメラ見ろよ。
これが出てる。それは面白さ1位だわ。俺をロイター版に使って1位やわ、お前は。はい、続きまして。ビシェアハウスしたい部門。おい、やばいな、俺。いきます。ユータ、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、ヒューガ、アッチャン、ヒューガ、ユータ、アムギリ、ヒューガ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 、アッチャン、ヒューガ、ヒューガ、アッチャン、ヒューガ、ユータ、ヤマト、ヒューガ、アッチャン、ヒューガ、ユータ、ヒューガ、ヤマト、ヤマト、ユータ、ヒューガ。おいしょ。多いなぁ。多い。待って待って。殺人事件起きた。ショック死なんだよ。いや、ゼロはね。一予想が。どうなってんですか？弱いなぁ。おーい！なんでだよー！くそー！悔しい！なんでだよー！結構こう受けんだろ！いや、ヒューが強いわ、これ。やばヒューが。あ、続きまして、うん、じゃあ総理大臣部門、これはヤマちゃんかな。ヤマト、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 ユーマ、ユーマ、ユーマ、ヤマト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 、ヒューガ、アッチャン、ヤマト、ヤマト、ヒューガ、アッチャン、ヤマト、アッチャン、ヤマト、ユーマ、ヤマト、ヒューガ、ヒューガ、ユーマ、ヤマト、ヤマト。まあヤマト、ユーマ多かったな。あれ殺人事件起きた。起きた、また起きた。おしゃれに特化したホメオティック遺伝子いたわ。ゼロか。いや、ほんとゼロいね。いや、ほんと結構マジで投票してくれてる、うん、大学を出てるとか頭がいいとか、うん、じゃあ次枯れたい部門ね。あー、これ嬉しい。いきます。ユータ、ヒューガ、ヤマト、ヤマト、ヤマト、ヒューガ、ユータ、ユータ、ヤマト、ヒューガ、ユータ、ヒューガ、ヒューガ、ヤマト、ヤマト、ユータ、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、ヤマト、ユータ、ヤマト、ヤマト、ヒューガ、ヒューガ、ユーマ、ユータ、ユータ、ユータ、ヒューガ、ユーマ。まあ俺の予想通りな気がする。え、死人出た。アメギリ、アメギリ絶起。マジであれ耳澄まして聞いたけど。まあけど後々いるよ、あっちゃん。続きまして、優しい部門。ただ帰るわ。うわ、すっごっ。もう二択やん、ほぼ。いきます。あっちゃん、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 ヒューガ、ユーマ、あっちゃん、ヒューガ、あっちゃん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 、ユーマ、あっちゃん、ヒューガ、ヒューガ、あっちゃん、あっちゃん、ユーマ、ユーマ、あっちゃん、あっちゃん、ヒューガ、あっちゃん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 、ヒューガ。あっちゃん、バカ強いやん。死んでない二人が。え、何？おしゃれでかっこいいだけですか？俺と言うとマジ一票もなかったよ。ガチ言うともう人に優しくすんのやめよう。くだらない。もう。あ、けど俺利益とか求めて優しい。そう、俺もそう。今のがお前の口から出たってことはみんな衝撃で泣いてると思う。ガチよ。決まってる言葉。ね、ここに落ちてんのお前は。でもあっちゃんの編集技術で今食えてて。今俺も頭いかない。ガチか。すごい。すまんない。ビガ。これはちょっと俺はも分かんない。犯人分。あ、これは全然分からんやから。おお。あっちゃんヤマト、ヒューガ、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、ユーマ、ヒューガ、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、ヒューガ、ヒューガ、あっちゃん、ヒューガ、ヤマト、アメギリ、ヤマト、ユーマ、ユーマ、ユーマ、ヒューガ、ヤマト、ヤマト、ヤマト、ヒューガ、ヒューガ、ヤマト、ヒューガ、ヤマト、アメギリ、ヒューガ、ユーマ、ユータ。おお、俺とヒューガ強い。走ってるね、マジで。やっぱ発言するからすごい。お前他人になりて勝ってほしいと思われるのは嬉しい。あ、けどだ。お前ら抜けたコムドットきつすぎる。うわー、お前かわいい。今ざっと見た感じ、ユータちょっとやばそうやね。やばいね、俺語彙多いかも。母ちゃんに顔見えていいやん。ユータのユーって優しいやから。太くてね。クソだよ。チンコふにゃふにゃしてて太いやけやろ。こういうやつがね、くたばればいいもんね、ほんと。そう、これ舐めたやつが。おい、ジョイマン体型。誰がジョイマン体型？お前、ジョイマンハゲのくせに。誰がやねん。誰やねん、それだろ。まあ、なんか面白いが、レベル低いやつになんか言われてる。じゃあ続きましてね、番外編ですけど、うん、犯罪を犯しそう部門。これ選ばれたらちょっときついですね。うん、あ、えぐい。あ、ユーマ、ユーマ、ユーマ。もう見なくていいやん、もう。そう、1ページ埋まったよ。全部埋まったよ、今。入る隙間なかったよ、他のメンバー。犯罪も来てるから、ちょっと軽く読む。下着泥棒、ユーマ露出ギャル。ユーマ強制わいせつ罪。ユーマ幼女誘拐。ヒューガくん、タバコ持ち逃げ。なんだよ、それは。いくらでも下着あるわ。捕まらねえわ。アムギリくん、性犯罪全般。いやー、おもろいね。で、ケチそう。やばい。まあ、一応、あっちゃんが相場ってなって。ユータ、ユーマ、ヤマト、ユーマ、あっちゃん、ユーマ、ヤマト、ヤマト、ユーマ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 。なんでお前ゴミや。
ケチ犯罪者お前誘拐した幼女の飯とかも無ケチになるぞって分かんないからこれ頭ごなし読んでるから。でもヤマト結構多いかも。実は性格悪そうだな。ここ乗り切ったら俺ですね。ヒューガ、ヒューガ、ユーマ、ユーマ、アムギリ、ヒューガ、アムギリ、アムギリ、ヒューガ、アムギリ、アムギリ、アムギリ、ヒューガ、ユーマ、ユーマ、ヒューガ、ヒューガ、ヒューガ、ユータ、アムギリ、ユーマ、ユーマ。俺が一番多くて、その次あっちゃうんだ。意外じゃないから、もう。何やる？うん。なんねえな。こんな風に思われたら。続きまして、浮気したい部門。まあ、これ不名誉だね、めちゃくちゃ。おめえは本命じゃねえって言われてるようなもんやからね。ユータ、ユータ、ヒューガ、ユータ、ユータ、ヒューガ、ヒューガ、ユータ、ユータ、ヒューガ、ユータ、ヒューガ、ヒューガ、ユータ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 、ヒューガ、ユータ、ユータ、ユータ、ヤマト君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 、ヒューガ、ユータ、ユータ、ユータ、ヤマト、ユータ、ヤマト、ユータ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 、ヒューガ、ユタシヤマト君。やばい、やばい。浮気相手ないよ。一個気になったんだけど、これ呼び捨て多ない？え、ほんと、俺ヤマト君ばっか。それ結構ユータの中でさ、ポイントなんじゃない？あ、ユータ人がユータを好きになる。まあけどね、浮気相手はね、俺は逆に魅力と捉える。今の人がいるのにもかかわらず、そいつを差し押さえていくぐらい魅力的な男性ってことだよ。最後、これイケメン部門。ああ、そう、やってたね。おヤマト、ヤマト、ヤマト、ヒューガ、ユータ、ヒューガ、ユータ、ユータ、ユータ、ヤマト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 、ヒューガ、ヤマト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 、ヒューガ、ヒューガ、ヤマト君、ヤマト、ヤマト、ユーマ、ユータ、ヤマト君、ヤマト、ユータ、ユーマ、ユーマ、セス、ヒューガ君、ヤマト君、ヤマト君、ユーマ君。なげえ。ほら、もう溶けるじゃん。一応探したんだよ、あっちゃん。普通にヤマトいる時点で、しょうがない。いや、よく太刀打ちできてる、うん、本当に。これは、まあ、俺の1位はいいとして、顔だけ見た時にどこにランクインしてくるのかっていうのを普通に知りたくて超番外編でやったんですけど、うん、いや、いいね。やっぱ楽しいね。どうなんだろう、みんな同じベクトルで楽しめてる企画なのか。さては、これやっぱコメント欄でかわいそうとかコメントが結構来るから、うん、俺らさ、1個のノリとしてやってるから楽しく見てもらいたいかな。それがいじりにやっぱなっていくから、そこをちょっと楽しんでほしい。ぜひ。今のところ、まだマジわかんない。何万票入るかな。まあこれをちょっと明日集計してまた撮っていきたいと思います。後編。それではまた次の動画で、バイビー。